皆さんこんにちは、スチジローです。今回は NC の2023年度ファーストクォーター決算について紹介していきます。この動画では NC の2023年度ファーストクォーター決算概要、今後の展望、スチジローの所感について紹介していきます。先に自己紹介をいたします。スチジローの米国株ブログを運営しています。 YouTube では主にアメリカ株の有料個別銘柄について動画にしています。紹介銘柄は YouTube、Twitter を中心に必ずフォローしています。もし動画良いと感じていただけたらチャンネル登録よろしくお願いいたします。またメンス会員です。メンスやプライベートに関してもブログでたまに書いてますので、よかったらご覧ください。 NC の2023年度ファーストクォーター決算概要を紹介します。 EPS 売上高はアナリストよりも上、来期ガイダンス EPS のみミスしました。売上高前年同期プラス 51.1% でした。決算補足を続けます。 SaaS 売上高は 79.2 ミリオンで YOY プラス 55%、 非ガープ営業損失はマイナス 3.7 ミリオンで前年同期はマイナス 4.3 ミリオン、営業キャッシュローは 1.2 ミリオンで前年同期は 7.6 ミリオン、フリーキャッシュローはマイナス 3.4 ミリオンで前年同期はプラスの 7.0 ミリオン、残存履行義務 RPO は906ミリオンで YOY プラス 48%、 クォーター2クォーターマイナスの 0.7%、 現金及び現金同等物は84ミリオンでした。カンファレンスコールを紹介します。イギリス商用銀行のコネクトワンバンクと契約拡大を行いました。この契約拡大は NC のの EMEA 2番目規模となりました。 NC のの24ヶ月以内の RPO は567ミリオンで YOY プラス 49%、国際収益は 14.3 ミリオンで YOY プラス 58%、 全体収益の 15% です。フリーキャッシュローは季節性としてファーストクォーター、セカンドクォーターにプラス、サードクォーター、フォースクォーターにマイナスの見通しです。2024年度にはフリーキャッシュフロープラスを目指しています。買収したシンプルネクサスは季節性としてセカンドクォーターが最も需要が高いです。 NC のの売上高及び粗利の推移を確認していきます。クォーター2クォーターの成長率はプラスの 25.7%、YOY 成長率はプラスの 51% と大幅改善が見られます。これは買収と一部収益の前倒しによるものです。 NC のの売上高及びガイダンスの推移を確認していきます。ガイダンスから上振れする傾向がありますが、傾向は縮小しています。ガイダンスの中央値はクォーター2クォータープラスの 3.5%、 YOY プラスの 46.6% となっています。買収の影響が大きく、成長速度は以前と大きく変わっていません。来年度に向けて買収があるかに注目しています。年初ラインチャートも確認します。地合いと決算の影響もあり切り下げていました。今回決算は良好ですが、反発できるか判断が難しいです。 NC のバリエーションを確認していきます。NC のバリエーションは PSR 9.3 倍、売上高成長率プラスの 51% です。急激な成長率回復に伴い再評価されると思いますが、株式環境は変わらず厳しいです。今後株式環境が落ち着いた時に業績が良ければ再度見直しは入ると思います。結論です。 NC の決算はとても良い内容でした。買収の影響もあり成長率再加速は非常に良かったです。既存の成長率は緩やかであり、先のことを考えるとまた買収が必要となりそうです。今後の株式環境及び新規買収に注目しています。最後までご視聴いただきありがとうございました。この動画面白かった、役に立った方はチャンネル登録と高評価よろしくお願いいたします。また友達や周りの方にもぜひ進めていただけると嬉しいです。ブログ、ツイッターも毎日そばについて更新しているのでフォローお願いします。以上、スチジローでした。また見てください。